ボーゼル、無事だな。ああ、この通り。ボーゼル、どうした？まさか、毒では？毒だと？ボーゼル、しっかりするんだ！毒とは、ぬかったな。確かにあの者は、目的を遂げていたか。見事だ。ボーゼル！ニコリス、毒を何とかできないのか？無茶です、レディン殿。毒の種類もわからないでは。ええ。それにこれだけ進行していては、もはや。構わん。これも、我の運命だろう。混沌の幕開けには、ふさわしい。わかっている。虐げられない世界。私が実現してやる！ならば、よい。まさか、光の末裔に、ラングリッサーの主に、このようなことを、頼むとは、わからないものだ。ボーゼル！ボーゼル！ボーゼル様が、そんな。どうするんですか、ニコリス様。まさか、ボーゼル様が敵の死角に殺されてしまうなんて。黙りなぎゃ！貴様がしっかり身辺を警護していれば。ボーゼル、安らかに眠れ。聞け。レディン殿。私は、ボーゼルの意志を継ぐ！我についてくるのだ！王子の御心のままに。これが海賊として名を馳せた俺の力だ！
来ました。バルディア、ダルシスの連合軍です。そうか。出るぞ。御意に。その前に、我が闇の軍勢の前に、その姿をお見せください。わかっている。聞こえるか、我が闇の者たちよ。我が名は、ボーゼル。闇の王子にして、闇の一族の長たる者。今憎き人間たちが、我々を脅かしている。そう。我々は歴史の裏で、長い間虐げられてきた。迫る敵を殲滅し、我はここに、闇の王国の建国を宣言する。そこは我々のための国だ。虐げず、虐げられない。我々の理想郷。その実現はすぐそこまで来ている。だから、戦え。その爪で、その牙で、敵を引き裂き、食らうのだ。我らが理想の実現のために。我が名はボーゼル。かかってくるがよい。ご命令ください、レディン様。私は何があろうと、ボーゼル様に従います。ご命令ください、レディン様。我が闇の王子の御心のままに。ボーゼル様がいる限り、闇の軍勢は安泰です。
魔物風情が生意気なことを言いやがる。ソーン殿、攻撃の準備が整いました。よし、なら一気に攻め落とせ。はっ。ホーキング公、敵は必ずホーキング公の敵だ。食らえ。お前とは鍛え方が